はなんだろう、大変じゃないですか。自分たちで乾かしてくれるので。で、結構お風呂嫌だっていう子たちって固定された状態でガーって乾かされるとね、自分たちである程度満足するまで乾かさせてるの方がなんだろう、この子たちにとって固定されてうんぬんかんぬんされるよりか自分たちでやった方がまだ気がする。今回がプッシュ。いやプッシュ。うわ、なんかでかくなった今もずくってまだ毛が生え変わる時期ではないですよね。あんま抜け繁毛期が多分今入ってる感じではないんで、もう多分冬毛になっちゃってるかもしれない。もう変わってるの。今さっき選んでもらったものですね。それって今ドライヤーぐらいの厚さですか？これぐらいです。でドライヤーだ。これを直でこうやってやるんじゃなくて、ある程度ちょっと離した状態でやるんで、ここら辺はぬるいんですよ。されるがまま、されるがまま。まず顔が潰れてる。このぐらい長い時間ドライヤーしてても全然大丈夫っていう。ある程度は大丈夫です。ただなんだろう。直でこう熱い状態でやりすぎちゃうと、やっぱそこの部分は熱すぎちゃうので、もともと毛布かぶってるみたいなもんじゃないですか。そこなんでそういう部分が考慮してあげるっていうのと、どれだけ集中力を切らさないでやってれるか。でこの子が集中力切れた瞬間にもっとドタバタしちゃうから、そこだけ気をつけてあげる。で集中力切らさないで一つのポイントとしていろんなところができましょう。一つのところに固定しすぎると飽きちゃう。そういう時は上行ってみたり下行ってみたりっていうのをずっと交互に繰り返してみたりとかすると、なるほど。こっちやられて次こっちやられてっていうのがどんどんこっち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 って言ってそっちに集中力いくやつ。でそろそろ仕上げのあげある。今さっきと全然違うのがこんな感じ。すごい。今さっきのちょっとザラッとした感じ、ゴワゴワじゃないですけど、あれを取ってあげるっていう部分で今パーフェクトローションっていうものをこれ使ってるんですけど、これ使うと面白いぐらいにふわふわになります。テイストが変わるんですよ。今も足のこの間付け根の部分を乾かしながらどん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 こう乾かしていく。たださ、キュレットちゃんたちってさ、おけつの部分埋もれてるからみんな乾きにくいのよね。これしょうがないんですよ。おけつがこういう感じに人間と一緒なんで、あそこの部分がすごく乾きにくい。だからちゃんと乾かしていってあげないと、そこから体温があるんで風邪ひいたり全然ある。ちゃんと乾かしてあげる感じで、頑張れー。お待たせしました。ふわふわな感じ。